IC カードをタッチしてください。皆様、ご乗車お疲れ様でした。次は浜寺駅前終点でございます。南海線はお乗り換えください。本日も南海電車をご利用いただきありがとうございました。次は浜寺駅前終点でございます。電車ご利用いただきましてありがとうございました。浜寺駅前終点でございます。車内にお忘れ物ございませんようご注意ください。